お疲れ様です。ラッタス、今日ですね、こちらマイティディガリリス記念チャレンジ最強デッキ紹介していきたいと思います。ということで、新カードマイティが登場しましたよと。で、そのチャレンジが来てますんで、マイティを絶対使わなければいけませんっていうので、どんなデッキが強いんだろうとね、皆さん悩んでると思うので、もう最強ですね、これ使えば簡単っていうので、紹介したいと思います。で、報酬はね、マイティディガーのスタンプあとゴールドももらえるんで、ぜひね、すぐ終わるんでやってみてください。ということで、おすすめデッキはね、こちらです。はい、エレジャイマイティということで、なぜエレジャイかというと、単純にマイティ必須です。対戦相手もマイティ絶対使ってきますで、マイティの弱点がエレジャイです。マイティはね、関連で陸のインドラですね。はい、なので、インドラの弱点が、言ったらエレジャイ、めちゃくちゃ弱点かって言われて違うんですけど、インドラはね、エレジャイのカウンター範囲外から攻撃できるんですけど、マイティはカウンター範囲外から攻撃できないので、もうマジでエレジャイに対してガチ無能になります。ということで、もうエレジャイ使っとけば、もうマイティ何も怖くないですね。これただの4コスのアドだと思ってください。本当に、なんかお前何やってんのみたいな、エレジャイの目の前で何スコップ持ってね、何やってんのっていうガチで雑魚カードになるんで、マジで本当に騙されたと思ってね、エレジャイ使っとけばマイティボコせます。で、ちょっと暇なんでマイティ出して、いやこれはね、潜ります。相手がライダル出してきたんでね、さあ潜って、これはもうどうにもできないですね。無理です。はい。で、アイウィズで、あっちのスケールのちっこいのを処理したいなぁなんて思いながらの、さあ、これはね、真面目に、冷静に、許容という無視ですね。ここで無視することによって、ダメージは受けてしまうんですけど、見てください。このアイスイズベビドラのカウンターの形がね、できるんですよ。そうなんで、今ね、700、800ぐらいか、1000ぐらいか、ダメージを無視したんですけども、無視したことによって、もっと大きなダメージを今からあなたに与えるよっていうので、サゴで倒れます。マイティ別にそんな強くないので、別にいいんですけど、そんな気にしなくてね。単体無視すると、さすがにタワー折れるぐらいね、やばいんですけども、対処しやすいので、冷静に自陣で、墓石で受けるなり、マイティで受けるなり、タルバブで受けるなり、受けとけば、基本的にはね、事故らないですね。で、あと一つ大事なのが、相手のマイティの受け方で、真ん中で受けてください。相手のマイティっていうか、マイティの、使用上、自分の今いる、線対称な反対側に動くんですね。数学なんかで線対称とか点対称とかいろいろあったと思うんですけど、あっち行ったな、あいつ。ここにいたら反対側の端のこの辺みたいな、もう同じ真逆に行くんですよね。そうなんで、真ん中でね、真ん中にマイティを持ってきてあげると。潜ったとしても真ん中にしか出てこないんで、そのまま簡単に処理できるんですよね。そう。だから隅っこから隅っこに移動とかされると厄介だよねっていう。相手がね、インフェルノタワーとか持ってて、あえて真ん中の方に、釣らない方がいいとか、その状況によってはあるかもしれないんですけど、基本的にこうやって真ん中の方に持ってきてあげると、この後ね、マイティが潜っても、ここで。別にすぐ横から生まれてきて、そのままね、守れるんで。マジでコツは、てかマイティの防衛方法真ん中でやるよっていうのさえ覚えとけば、マジでこいつただのカタツムリというか、もうただの本当に、歩くトロいおっさんっていう。アンチやん。アンチじゃないです。好きです。なんならマイティ好きです。おもろい。今だけね。うん。さあ、ということで、あとはマイティ小物にも弱いんで、こういうことで逆サイド行っても墓石でね、はい、そのまま守れるんで、マイティ墓石にとかね、小物に弱いんで、この墓石エレジャイが完璧なね、マイティメタですよと、対策ですよっていうので。で、あとはエレジャイが脳死で簡単に折れて楽かなっていうので、一番おすすめではあります。さあ、ということで、強助ですね。で、マイティはマジ陸インドなので、陸のインドラなので、ジャイ、ロイジャイ、キョスケとか、こういう中型タンク系、硬い系の HP 多いのには、ボコボコに強いと、思うんですけども、こういう雑費とかにはボコボコにされるんで、そういう相手はね、こうやって一旦ね、潜ってね、撤退です。で、スケラーの受けはちょっと怖いですけど、ベビドラでね、消えて耐えます。はい。だから、リセット系がきついですね。普通にザップとかで、リセットするのも嫌ですし、
まあ、ほんとザッピーで今みたいにやられるとね、きついですよっていう感じかな。さあ、まあ、まあでも、まあでも、エリジェイなんでね。さあ、気合で、気合でザッピー突破していきましょうか。今、ザッピーないサイクル、いた。これでも、アイウィズでやれたら、これだってもう無能なんですよね。あれ。いや、これトレンドでさ、巻き込んだ方がよかったかな。そうそうそう。無能なんですけど、ザッピーが強すぎて、ね。この名前、あ、マイティか。マイティはね、そんな大したことないんですけど。マイティの周りが強い。さあ、キョスケで受けてくるか？おー。いやー、なんか、おしゃれな受けですね。一発？あー、熱い。さあ、で、これで、今、キョスケとかなのかな？これ、キョスケで受けてきてくれたら美味しいですね。溶かせるんで。あー、で、キョスケじゃなかったら、こう、潜って逃げます。で、相手もザッピーちょっと内側寄ってるんで、危ないですね。そのままザッピーに攻撃されたら嫌でしたけど。うん。で、これ、相手のマイキーね、もう、潜らなきゃもう、この墓石で、墓石で一生なんか止まってる。うん。そうそうそう。いやー、まあ入れちゃいな。よいしょ、なんかバランス調整が4月4日に来るんですけど、で、内容も発表されてるんかな、バランス調整の。そう。で、またその動画も出したいなと思ってるんですけど、マジで。LJ でユニレベが、ユニレベじゃねえ、コストが7になるらしいっすよ。いくくね？何 C7 になるって。まあ、その分ね、なんかこう HP とかいろいろ加工は来るんですけども、いや、別に加工する必要ある、情報する必要あるっていう。まあ、情報かどうかも怪しいのか、一旦。よいしょ。まあ、リワークってやつですか。さあ、で、これ、これ来たんですけども、LJ やっていけばね、まあ、潜るしかないですね。で、潜った、これもう、これあの、インドラなんで、気をつけないとガチ事故るんでね。まあでも逆に、その、しっかり小物で対応さえすれば、全然大したことないユニットになるんで。よいしょ。さあ、あとライトニングにエフェクトがついたらしくて、これ打つときになんか、ビリビリってこれ、ね、ビリビリってなって、あ、来るっていうのがわかるらしいんでね。もしかしたら今までよりも飛来心しやすくなったかなっていう、ようなね、修正とかもありますね。さあ、ゴールド。あ、これ6勝なのか。ちょっと大変ですね。ちょっとだけね。まあ、6勝でスタンプもらえるならね。最近僕スタンプ全部集めようっていうので、毎日ね、ショップで250M かな。スタンプ買えると思うんですけど、3種類ね、ランダムで出ると思うんですけど、もう最近それ毎日全部買ってます。とか、もうそれがなんか、なんなら楽しみになってます。うん。あ、やばい。ごめんなさい。これは本当に俺が下手。ドリルで焼き尽くしてしまえ。いや、いいね。かわいい。いやー、このミニノコで言っても大したことないよねっていうのが、まあ攻撃ではあんま強くない部分ですかね。うん。そうなんで、ちょっとスタンプもらえるのはありがたいですね。だからちょっとね、前までよりスタンプ増えてるんですよ。これでもまだね、あと多分40、50ぐらい多分持ってないんですよね。そう、最近だから毎日そうそう、これ買うのが楽しみになってるんですけど。あ、でも相手もエリジャイですね。そう、みんなが気づいたんですよ。あれ、これエリジャイが最強じゃねっていう。マイティエリジャイに無能じゃんっていうので、気づきましたね。いやで、ここに関してはもう逆サイ攻めちゃおう。で、これマイティに対応してきたら逆サイ飛ばせばね、結構熱いですから。あ、飛ばす必要もねえのか。もうなんか折れましたね。うん。さあ、6強だけ、ちょっとめんどいんでやって、もうお互いね、お互いハゲですよ。エリジャイがね、エリジャイが多いんだ。まあまあまあ、エレジェイ多いなら、なんだろう、まあ別に墓石アイウィズとかあれば言うて守れるんだよね。うん。わー、すごい。え、ちょっと待って。なんで？なんか、俺だけなんか下方修正されてね。なんか、ね、俺だけなんか知らんけど、下方されてんだけど。さあ。まあこれ一旦アイウィズから入るか。なんか怖いですね。今、エリジェイ来たら。うん、即トルネで、なんか対応できるように。あと、こう、11になってからのマイティがちょっと強いらしくて、ここ、右サイドにマイティ出して、これ左サイドにね、移動すると、もう目の前、タワーの目の前に生きるっていう、そう、ずるいね、技があります。もう一個ぐらい来たらライトちっちゃいんだけど。いや、めっちゃいいウィザードの位置やん。ね。
さあ、これマイティマジで全然無能なので、てか入れちゃい中にエグ。さあ、まあライト打っちゃう、確実にね。これはもうウィザードが怖かったんだね。よいしょ。さあトルネードも組み合わせながらもうゲイで、これですね。いきます。さあ、なんか出てくるかな。マイティ出してここでスキル使うとエグいんですよ。もうタワーにひっつくんですよこいつ。そう、これが11になってからは強いよねっていう。だからトルネとかで剥がさないと絶対的にこれもう強制タワーにインドラへばりつきゲーミングっていうね、タワーに強制的にインドラぶっさせるんで、まあそこでリセット系がなかったらまあきついよねっていう。まあタゲ取りとかね、そうなんか11になったらちょっと強いかなっていうのは、あえて11にするのはありっすね。だからもうほんとゴレクロ法とか、ゴレとかラバとかにぶっこんでもうすぐ11にして、あ、11になったら俺いつでもあんたのターンにマイティ出せるからっていう。で逆にね、そこでこうプレッシャーかけてもうそのままじゃあキングもういっちゃうみたいなね。なんかこうマイティでこうユニット出す出さないみたいな駆け引きはねちょっとできる。やっぱ隅っこから出せるのがいいね。真ん中だとねあんま活躍できないんでね。さあ顎来ましたね。まあゆっくりマイティ出してきますか。まあ足遅いんでね、カードサイクル崩すとかいうのをチャンピオンの性能を利用するっていう意味でも、まあ、ワンチャン使えないことはない。さあこれエリジャイです。でまあ対応するユニット次第では逆サイ撤退ですかね。さあでまあ爆破がバルーンよりもちょっとあるぐらいですね。これさどんぐらい削るかな。あでも HP が大いから意外と結構削るね。さあテスラはめんどくさいっすね。まあこんなん無視で一旦ユニット追加でいいんちゃう言うて。いやーこれトルネでしたね。100-0でトルネでしたね。タルーババなんか転がしてる場合じゃねかったわ。で今回の間ホグだったかな。いやー待って、あ結構なんか渋くない、なんかなかなかちょっと流れがよろしくないですけど、顔面墓石で受けていきます。へばりつき、おい。いやークエイク鉄壁ですね。なんかエレジャイには勝ちたいみたいな。エレジャイには勝つぞみたいな。まあ、デッキになった気もするけどさ、美味しく、キングギドかな。まあ、マイティ、相手も持ってるホグマイティって感じか。うん。まあ、小物には弱いけど、まあ、単体系には強い。うん、まあ、エレジャイには、クソ雑魚。さあこれはまあ相打ちでもいいかぶっちゃけ。うん、まあここライト打ってテスラ壊せたらそれはそれで熱いで、エレジャイがターゲタワーの取れたらね、その間に潜ったりしちゃえば結構熱いかなとは思うんですけど、さあこれもうゴリゴリいきます。あーこれ相打ちから処理してますね。いやーうまいですね、そんなことさせないけどね。さあ範囲でブチブチにして、痛い、待って、えガチでさ、なんか吹き矢が強いマイティじゃなくて吹き矢が強いんだけど。さあまあここは大変ながらのなんか地味だよね。でもなんか意外にっていうとなんかあれだけど、なんか地味。さあこれ潜って一回ターゲットを変えれます。そうするとこの施設を突破できるんじゃないかっていうちょっとおしゃれなのも見せようとしながら絶妙に刺さらない。うん、さあ近畿道が、あれ俺もしかしてこのチャレンジ負ける、なんか俺のプレイングのせいで負けるのはねよろしくないですね。うん、さあ切り替えてね。まあエレジャイ蹴っちゃうんすね。ケツからエレジャイ出して、やっぱりこう相手の施設と、もう一個ユニットにね、ライトニング打ってるのが、まあ、エレジャイの強みなんだね。やばい、待ってやばい。これ、削れ、やばい、マジ、こっちやばい。笑え。もう負けおるよ。やってねんって。いやー、このなんか潜るの絶妙に弱いな。下手だな、俺。ね。さあ。いやー、俺の相手が、待って、俺の最強デッキ。オイラの最強デッキよ。よし。まだ勝てばいいからな。
さダメージが、ダメージが入るよ、入るよ、ライトニング圏内。これどうしよう、とりあえず押さえてライトニング圏内です。まあ、よくないんですけどね、こんな競ったら。まあ、でも見てわかる通り、僕マイティの使い方下手です。単純にそんな上手くないかもっすね。まあもうちょっとね、こうスキルとかあのタイミングであったりとか、やっぱなんかスキルねあると毎回押したくなっちゃうじゃないですか。スケキンとかもね、全然溜まってねえのになんか使ってさ、もう意味ねえやみたいなあると思うんですけど、もうそれなんですよ。やっぱスキルあると使いたくなっちゃう病を改善してしばとるでも改善しなきゃね、やっていけないんでね、やっぱ。まあ、チャンピオンの強みはスキルがあるのもなんですけど、スキルをまだ使ってないぞ、スキルを使うぞっていうので、相手に無駄にコストを使わせるっていう、まあなんていうの、抑止力になるというか、なんか、スキル使ってないだけでやばいスキル来るかもっていうのがあるのが、やっぱ意外と強いと思うので、まあスキル使えるから使うじゃなくて、あえて使わないっていうのも大事だと思うんですよね。まあそこの我慢できるかどうかもね、やっぱチャンピオンをうまく使いこなす、使いこなせるね、大事な要素だと思うんで、さあ、こやこや来ましたね。これでもさ、どうしようかな。なんかめんどくせえな、この。いやー、散らかりゴブリンたちね。さあ、で、まあ、こやこやはね、ライトが、私のライトが、ああ、でもこういうさ、ちっこい小物多いのにはね、弱いんですけど、潜って爆破でね、これ、一旦潜って爆破で対応するっていうさ、2コストでね、対応していきます。いや、思ったより痛いやん。いやいや、思ったよりどころじゃない、痛い。さあ、で、マイティは別に小物に弱いんで、さあ、対応できるよね、と。なんか相手のマイティが刺さることがないんですけど、僕のマイティも刺さんないんですよね。そう。だから、まあ、マイティはおとりで、お互いこう、どれだけね、他のカードで攻めれるかっていうので、こやこやにボコされそうです。どうしようかな。これなんか、めっちゃいいライトニング打てねえか。まあ、この声だけ、あー、バッテリー失敗は申し訳ない。壊して、一旦逃げます。一旦逃げて、おい、いいやん。ええやん。爆弾はいいやん。なんだこのランバーもしばいてもらえるといいな。で、マイティはエレジアに弱いので、エレジアで受けたい。うちのアイビスに手出すんじゃねえ。おー、潜ってきた。いや、潜ってもみたいな。さあ。で、これはね、相手多分エレジアにコスト使いたいんで、この間にね、逆サイマイティも出すと、めっちゃ、え？めっちゃいいやん。これ多分、終わるで？掘るか。いやー、掘れんかったか。やばい、待って待って。これ、許容します。許容して踏みます。うん。さあ、こうなると、まあ、ダメージはある程度受けるものの、アイビーズが残ってからの、なんならカウンターにもなる。さあ、マイティがぶっ刺さりましたね。まあ、刺さればいいけどね。刺さることが意外と少ない。まあ、あとは、これ、メガナイトとかの受けには強いですね。HP 高いんでね。さあ、これはもうセンスが問われる。ここのマイティのスキルの使い方。いやー、これ多分スキルも使わないが正解かな。ネクロにぶっ刺しライトで。よいしょ。なんで、まあ、スキル使いたくなっても、しけ使わないがね、意外と大事です。オーケー。そんなわけで、エレジャイゲーです。まあ、エレジャイに強いのとか、まあ、マイティに強いやつで他にしっかり攻めも通せるなら多分何でもいけそうですね。まあしっかりマイティ用の受けを入れとくのは大事かな。まあ墓石でも達戦でも何でもいいと思うんですけど、単体よりは小物系の方がいいかな。あとはまあ施設ですね。うん。さあ墓石置いて、あとはエレジャイでももう100ずれでいいですね。まあリセット系。あれもエレジャイで受ければ無能なんでね。まあ HP がちょい高い。だからもうこれで形組んでしまえばもう全部ねエレジャイに巻き込まれて死んでいきます。ああ、これはもうね
戦略的防衛しないが正解です。はい、いやーでも相手のこの受けちょっとうまいな。いやーめっちゃなんか何か枯渇みたいな引いたす。だからね最近立ち回りがチンパン化してきてるんですけど、ちょっと申し訳ない。いやこれはちょっと、あこれあれか、相手マイティやるからこんなにぶっぱしてきたの。違うな、無視したの俺側かね。ここでここにマイティ出されたらもうキングにへばりつかれるんで、それだけちょっと気をつけてね。でこれ爆弾落とせるな。これ爆弾落としたらさ、この爆破で相手のタワー落とすそう。なんならあー入らないか。さあでマイティは墓石でボコボコです。スケラ受けとかには本当に弱いんでね、気をつけてください。まあでかいんでね、身代わりには投げれるというか竹取りにはできる。さあこれライトちゃっちゃ打って11にするか。うわエフェクトがかっこいいね、これまた。よいしょ、こうなったらもうお互い多分ここのね位置に、知ってたらよ、知ってたらそこの位置に出してねみたいな感じのことにやり合うだけです。よいしょ、いやーちょっと嫌だ。さあちょっと今日からのもうマイティーゲーです。いきます、へばりつくよー。へばりつきながらのここにねなんかこう U のとか出てきたらライトニングとか打つのもありっすよね。いやーこれでもズルだよね。いやえぐー、えぐすぎるー。まあこれちょっと楽しいですね。やべ、なんか右の人差し指が当たったわ。まあでも LJ 出しておけばこのマイティーとかも全部受けれるっていうのはねちょっといいよね。これも俺がキング行かれない限りは大丈夫な気がする。で、相手もね、俺の多分さっきのマイティを見て、マイティ出したくなると思うんだけどな。出てこねえな。さあ、潜って、吹き矢。ああ、まあ、あいつうぜ。この吹き矢天才っすわ。さあ、真ん中マイティはね、知らないですね。もうここですね。ここのマイティが最強なんでね。さあ、そこさえ覚えとけば、皆さんもね、マイティスタンプか。はい、もらえるので。まあ、ぜひぜひやってみてくなんちゃい。よいしょ。さあ、ということで、マイディスタンプゲッツ。チャンネル、高評価も皆さん、お願いします。では、お疲れ様でした。またね。